こんにちは、皆さんは生物、どこまで気にしていますか？こんにちは、ひたすら更新し続けて、理論値を目指していますか？最近ネタが結構被ってきて、似たり寄ったりな感想なのですが。まあ、話題自体は若干違うので、紹介していきましょう。よろしくお願いします。原神インパクトは、完璧な生物を必要としないことに気づくと、もっと楽しくなります。真面目な話、ゲームの中で完璧な、あるいは素晴らしい生物を必要とするコンテンツはありません。私は、生物のメインとサブのステータスを最高にするために時間と樹脂を費やすのをやめて以来、ゲーム体験がより楽しくなりました。生物のシステムはランダム要素が何重にも重なっていて、完璧な最適化を必要としない環境で、多くのキャラクターがほとんど達成できないものを目指しているため、時間と樹脂を費やすことになり、ゲーム体験としては完全に不愉快なものになっています。私は全てのキャラクターを適切な生物セットで運用していますが、ステータスはまあまあで、どんなイベントも螺旋星36もそれほど問題なくこなせます。もう何ヶ月も生物の厳選をしていませんが、そのおかげで原神インパクトではより健康的で楽しい時間を過ごせています。私は、樹脂については、経験値本やモラ、秘境の添付本など、確実な報酬に費やすようにしています。という感じに、自分と全くプレイスタイルな、投稿ですね。自分には全く同じプレイスタイルが合っていると言っても過言なんですが、皆さんはいかがでしょうか？少し細かく言うと、会心率会心ダメージ50-110くらいで、2セットずつで剣闘士オアシメナは対応元素ダメージアップ。のラインをそこそこの厳選と定義して、ある程度揃って以降自分は動画用以外の厳選はしていません。はい、過去動画と同じようなコメントをしたところで、またかよ。って感じなのでコメントを多めに紹介していきます。12さんの機械軍団は、どうやっているんだ？祈ります。いやいや、そこがミソなんですよ。そう、最初に完璧な生物は必要ないというセリフは、それは螺旋をやっていない人が言うことなのです。螺旋をやらないのであれば、厳選は必要ないというのは、とても素晴らしいのですが、実際、どのコンテンツにも生物厳選は必要ないというのは嘘になります。追伸私に変身した人の半分は私は平均的な生物で螺旋をクリアしていますと言っていますが、確かにこのコメント欄だけでも、会心系が見つからないからメインに防御頭を使っているという人がいます。現在の螺旋では、防御力 HP が高い星さんの生物では誰もクリアできません。完璧な生物とまともな生物の間には大きな隔たりがあります。すべてのキャラクターが潜在的な DPS の50-60の状態になれば、螺旋をクリアすることができます。その通りです。私は、タルタリアが水4セットではなく、水に少女2を使っていたことに気づかずに、螺旋12層を完全にクリアしてしまいました。多くの人は、完璧な生物を手に入れることは、必要というよりもむしろ望むことだということを理解していないと思います。ゲームの内容に勝つために完璧な生物が必要か？好きなキャラクターをできるだけ強くするために、完璧な生物が欲しいですか？私がこのゲームをプレイしているのは、主に自分のキャラクターに可能な限り最高の装備をつけるためです。そうだね、私の封筒の冠のサブは HP 防御防御なんですが、サブに会心をつけた冠が欲しいかと言われたら欲しいですが、ゲームクリアに必要かと言われたら、必要ではありません。私のタルタリアは会心率33、会心ダメージ151で、会心を打たなくても問題ないのですが、大きな数字をもっと頻繁に見たいのですよ。私の場合は、会心率を高くして、会心ダメージを低くすることで、会心の頻度を上げていますが、数値はそれほど高くなくても、楽しいです。完璧なアーティファクトは必要ありませんが、ある程度プレイして入ればかなりの確率で強くなっています。そして、コップの会心のみのスコア30超えや、風生物に熟知がメインだった時を想像してみてください。氷コップの氷ダメージ会心スコア30超えを作った時は、感動が凄まじかったです。これは、星5武器を引いた時、螺旋星36を取った時、の感動を遥かに凌駕しています。添付がルブ6で、武器がルブ80なのに、樹脂をすべて生物に使っている人をたくさん見てきました。私はフィッシュルの添付が必要だと気づくまで、新しい生物を手に入れることに夢中になっていましたが、今では当時の5倍も強くなっています。そうですね。他のキャラクターを育てて使えるようにすれば、もっと楽しくゲームができるのに、延々と生物を育てたり、周回したりして、燃え尽きたり、余計なストレスを溜めたりしたくないんです。その方が自由度が高いですからね。私は初日からのプレイヤーですが、螺旋星36はできません。チームもスキルも忍耐力もありませんから。星36と27の差が150原石で、ガチャ1回分にも満たないなら、安心感と引き換えに、その値段を払ってもいいと思っています。
私はここ数ヶ月、そのようにしています。私の良い宮は剣闘士に楽団2です。これは、ボスのドロップで良いものを持っていたからですが、彼女は問題なく強いです。螺旋に関してですが、私は 9.10 層でもやり忘れることがあります。理由は繰り返しな上に、時間に見合わないからです。というわけで、かなり多めに海外の反応を紹介していきました。最近はこういう動画が増えるかも。確かに、厳選はやりたくてしている方が多いかもしれませんね。ただ、結構生配信とか見ていると、このステータスは最低でもこれだけ、みたいな押し付けている人をそこそこ見たりするんで、そういうところには、注意していただきたいかもしれん。厳選は自分がするものであって、させるものではないですね、コナミカン。まあ、どのラインまで厳選するかしないか、やらいろいろプレイスタイルが異なるので。厳選しない人に向かって、このゲーム楽しめてないぞみたいな押し付けはできるだけ、控えるようにしていただけると嬉しいかな。ということで、残りの尺は、新しく来る生物について軽く考察していきますか。はい。次回のアップデート、風太郎のガチャ期間的に9日後に新生物が来ますが、皆さんどういう期待を持っていますか。まさかの防御と治癒系のニッチな、生物ですよね。シメナは絶縁の汎用性の高さからしたら、汎用性を極限まで下げたようなイメージの今回の生物ですよね。今回の生物にセットで防御で、ノエルにも使えるんじゃねって思ったんですけど。知り合いのノエラーの方は、にセットつけるなら、坂飛びのダメバフの方が強いって言ってた気がしますね。言ってますか関西弁。新生物4セットがノエルに使えるかどうかというのは、サポートの岩元素ダメージでも効果が出るかという検証次第な気がしますね。今までの流れ的に、でなさそうですけどね。公式ビリビリ配信の翻訳では、新たキットは防御ベースに火力が上がるようなので。アルベドと新たキット専用生物になる予感。防御30といえば、守護だっけ星4の生物にセットでも防御30だけど、守護使ってる層は、サブステ関係なく移行になりそうだね。アルベドの動画で、守護もありっちゃありって感じに説明しようと思ってたけど、どうしようか。ちなみに、自分のアルベドは岩に帰属になんですが、スキルダメージを上げたかったら、岩に新生物2か新生物4になるのかな。ただ、コスパ悪いよな、もう一つの方、ここにも7もいないから使い道がマジでない。というか、新生物の一番の問題は、読みにくい。こっちは海染めでいいのかな。3秒間で3万回復すればいいのかな。でも、ダメージ受けてないと原神って回復されないけど、常にダメージ受けて、回復される状態が、推奨されるんでしょうか。ちなみにダメージが、感電や超電導と同じダメージって書いてるんで、雷元素ダメージ扱いなのかな。ライオンと、無双の雷や雷スライムに、無効化されると超辛そうだけど、実装を要検証か。まあ、自分の手持ち的に超外れなので、新秘境はちょっとだけ検証用にするだけになるかも。自分は最適解でなくてもいいから、一歩引けたら、悠久と坂飛びの秘境回すかもしれない。なんか、岩パ推奨みたいな五郎と一とな感じだから、坂飛び一とと、同時に岩ダメージも掘れる方がコスパ良さそうじゃない？と言っていますが、計算していないんで、あくまでも個人の意見です。よろしくお願いします。尺稼ぎ完了。ということで、今回は前半では生物考えない方が楽しめるよって意見、後半は尺稼ぎに生物への感想を軽く言いました。まあ、皆さん生物厳選への意気込み、新生物への評価、お待ちしております。ということで今回はここまでになります。ここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。さようならだぜ、登録などなどよろしくだ。